皆さん、こんにちは。司法省は11日、銀行詐欺容疑で大リーグ、ドジャースの大谷翔平選手、29、の元通訳、水原一平容疑者、39号訴追したと発表した。違法賭博の借金を返済するため、大谷選手の口座から同元側に1600万ドル、約24億5000万円以上を不正に送金したとしている。大谷選手は送金を知らず、許可もしていないとして被害者に当たると指摘した。水原容疑者、俺は終わりだ、同元に告白、賭博損失60億円。司法省によると、水原容疑者は送金のため、大谷選手を装って銀行に電話した疑いがある。近くロサンゼルスの連邦地裁に出廷する見通しという。大谷選手は送金や違法賭博について感知していなかったことを示す証拠として、携帯電話を提出した。水原容疑者が正式に起訴され、有罪評決が出れば、最高で禁錮30年が科される可能性がある。司法省によると、水原容疑者は2021年9月に違法スポーツ賭博を始めた。送金したのは21年11月から24年1月まで。水原容疑者は18年、大谷選手と共に西部アリゾナ州の銀行支店を訪れ、口座開設を手伝った。大谷選手の野球選手としての収入はこの口座に入金されていた。違法賭博の損失は約4000万ドル、約61億円に上った。米捜査当局が11日に開示した裁判資料は、大谷翔平選手、29、の元通訳水原一平容疑者、39が違法賭博にのめり込み、追い詰められた状況を詳細に記している。不正送金が発覚するのを恐れ、大谷選手を周囲から遮断しようとした様子も描かれていた。彼から盗んだんだ。俺は終わりだ。裁判資料によると、水原容疑者は3月20日、通話アプリのメッセージで違法賭博の同元に告白した。同時期に大谷選手は水原容疑者の賭博への関与を把握したとされる。約2年間にわたり、約1万9000回、1日平均25回賭博を繰り返した。今ビーチで大谷選手が犬を散歩させている。話しかけようか。同元は脅迫めいたメッセージを送ることもあった。その口座は私的なもので、誰にも管理してほしくない。水原容疑者は大谷選手の言葉として代理人や会計担当に伝え、不正送金に使った銀行口座から遠ざけたとされる。代理人らは日本語を話せず、大谷選手に直接確認できなかったと証言した。元特捜部主任検事の前田恒彦によると、捜査の結果、水原氏は大谷選手の口座の連絡先を勝手に変更した上で大谷選手になり、スマして違法賭博の同元側に不正送金していたばかりか、約4900万円相当の野球カードまで購入し、これを担保に信用賭けの増額を求めるなどしていたという事実まで明らかになりました。水原氏と同元側とのメールでは、同元側が水原氏との件を大谷選手に伝えるかのような脅しとも見られるやり取りまであり、2021年から今年1月までの間、1万9000回以上の賭けに及び、約214億円は勝ったものの、約275億円以上を負け、同元側に約62億円の負債を抱え、その穴埋めとして大谷選手のお金に手をつけたようです。水原氏も宣誓供述書でこうした事実を認めている上、米内国歳入庁と米国土安全保障捜査局による共同捜査でも、大谷選手の関与は一切認められなかったわけで、大谷選手が知らないはずがないなどといった指揮者の推測は誤りだったということになります。詐欺・悪徳商法に詳しいジャーナリストの多田文明によると、大谷選手は送金を知らず、許可もしていないとして被害者に当たると指摘しています。これまでスポーツ選手など多くのお金を手にする人たちは悪意あるものに狙われる事件も起きていますので、最初に今回の水原氏の送金事件を耳にして、大谷選手が送金に関与しているというより、大谷選手が何かしらの画策によりお金を騙し取られた可能性が高いと考えるのが自然ではないかと思っていましたが、米司法省の発表で明らかになりました。
大谷選手本人もファンの方もほっとしていると思いますが、水原氏が18年に大谷選手と銀行支店を訪れ口座開設を手伝っており、この時点でキャンブル依存での借金があったとすれば、すでにお金を取る目論みも頭に入れていたこともあり得て、21年のスポーツブックメーカーによる負債は詐欺の引き金になった可能性も感じています。今回の本人になります。手口は詐欺の定番ですので、私たちも気をつける必要があります。防犯アドバイザー、犯罪予知アナリストの京志美香によると、総額24億5000万円を搾取したということですが、借金自体は62億円ということですので、発覚しなければまだまだ続けていた可能性があります。今回銀行口座の設定を変更して、電話番号を自分のものとし、大谷選手のふりをして銀行に電話をかけ、またメールなども大谷選手が受け取れないようにしていたということは本当に悪質な詐欺であり、窃盗です。アメリカには司法取引があり、30年以上の実刑の可能性があるという刑も免除される可能性があります。もちろん組織などに関わる情報を渡すなどしなければならず、身の危険も覚悟が必要です。大谷選手は事件に関わっていなかったと無罪を証明されたわけですが、被害金を返済されるかどうかは厳しく、また刑が免除されるようなことがあれば、大谷選手の精神的なショックは計り知れません。ギャンブル依存症は息を吐くように嘘をつきますが、ここまで大谷選手を騙すことができたのは驚きです。米メディア、ニューヨークタイムズは10日、ドジャースの大谷翔平投手の元通訳、水原一平氏の違法賭博問題について、水原氏は窃盗容疑を認める方向で交渉をしていることなどを報じた。連邦検察は450万ドル以上を盗んだ証拠を発見。水原氏が大谷に気づかれないように銀行口座の設定を変更した証拠が見つかったとした。一連の騒動では大谷に気づかれずどうやって送金していたのか疑問の声もあったが、具体的な手口が判明。謎が少しずつ明らかとなり、ネットではなるほどね、大谷の口座にログインできればアラートの設定を変えるなんてわけないもんな、口座に細工ってかなり怖い、これが本当ならすべて話してほしいなどの声が上がっている。また嘘に嘘を重ねて説明していたことも改めて報じられた。同紙によると、水原氏は代理人のネズバレロ氏に対しまず大谷が匿名のチームメイトの借金を返済したと説明。その後チームメイトから自身に説明を変え、ブックメーカーに借金を重ね、大谷が救済してくれた、と語ったという。ドジャースは水原氏に対し、韓国での開幕戦の試合後にクラブハウスでチームに釈明するよう要請。ここでも水原氏は、ギャンブル依存症で多額の借金を抱えており、長年の親友である大谷が借金を返済してくれた、と説明したという。英語が流暢ではないものの、会話の要点は理解できる大谷がここで不審に気づき、ホテルに戻って水原氏と対峙。この流れについては、大谷も3月26日の会見で説明していた。水原氏は韓国での開幕シリーズ後に米国へ極秘帰国していたことも判明。飛行機から降りたところで警察当局に呼び止められたが、逮捕はされなかった、との報道に、ネットでは、裏で結構捜査が進んでいたのか、などの声もあった。ドジャースの大谷翔平選手、29、の元通訳、水原一平氏、39、が違法賭博の借金返済のために、大谷の資金を盗んだことを捜査当局に対して認める方針だと、米ニューヨークタイムズ紙が10日、伝えた。捜査は急速に終結に向かっているという。水原氏の違法賭博問題に大きな進展があった。ニューヨークタイムズ紙は、水原氏の窃盗容疑に関する捜査は、急速に終結に近づいている、とし、捜査当局は、水原氏が最初に報道された450万ドル、当時の為替レートで約6億8000万円、以上の窃盗を行った可能性がある証拠を発見した、と伝えた。大谷が銀行口座の取引に関する警告や確認の情報を受け取らないよう、水原氏が口座の設定を変更することができた証拠を捜査当局は掴んでいるという。
同紙によると、ドジャースの開幕戦が行われた韓国で違法賭博問題が明らかになった後、水原氏がカリフォルニアに戻った際、空港で捜査官に呼び止められたが、逮捕はされなかった。すでに大谷への事情聴取も済んでおり、複数の関係者の話として、水原氏は窃盗容疑を認める方針で、司法取引が進んでいると伝えた。大谷は3月25日に記者会見を行い、僕自身は何かに賭けたり、誰かに代わって賭けたり、それを頼んだりということもない、と自身の潔白を主張。窃盗の被害に遭ったとして捜査当局に被害届を提出していた。米スポーツ局 ESPN はこの日、大谷の主張は正確だった、と伝え、米メディア TMZ も捜査当局が大谷が詐欺の被害者だったと結論付けた、と報じた。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。